長いボール白井からターゲットはクルーニー、頭で落としたところ、さあ杉浦、そしてクルーニーが走り出す、ミドルシュート打った、弾いたところクルーニーが詰めていきましたが、ここはクシビキが抑えました。スルーパスが通る中、グランダーを使う、左足のカット打てるか、レフティー打ってきた、ここはクシビキ、左から加藤が行く、クロス上げた、ブロックした加賀、まだある、フルベがついていきます、一旦下げます、ミドルあるか、ミドル狙ってきた大橋、枠を捉えることができませんでした。まだ山形ボール、フルベ、そして加賀ダイレクトに上げてくれます、いいクロス、白井が弾き出した、坂本のヘディングシュートはキーパー正面、決定的でしたね。そうでしたね、フリーになりましたね、いや加賀から素晴らしいクロスが行きました。さあ井出反転して、ここはノーファール、打った左、バイヤードのシュートが外れました、頭を抱えます。さあ裏をつく大石のクロス、ここは加賀が競り勝ちました、見事なディフェンス。さあ中央ヘディングがすらした山形、再びボールを奪い取ります、大橋のクロス、ヘディング決まった、山本のゴール、制限からさば土壇場で山本のゴールが生まれました、今シーズン3点目、2試合連続ゴール、前節に続いてヘディングでのシュート、ここでよく粘りましたよね、ここでよく粘って、クロスを上げて、このやはりこのヘディングの強さですね、ですね、山本のヘディングの強さ、空中戦強いですからね、強いですね、いや肩がね飛んでたんですけどもね、はい、頭一つ抜けてますからね、そうですね、くしびきがここまで出ます。さあ松本、さあ戻す、3分台に入ったところで笛が鳴りました、モンテオディオ山形敗れる、勝ち点を得ることができませんでした山形、試合終了間際土壇場ギリギリのところで金沢山本の決勝ゴールが決まりました。Hey!